おはようございます。トムのだからキャッスル第2戦、今回始まるわけなんですけど、いつものトムです。まあ前回負けたんだから何かをね変えないといけないかなと思ったんで下見をしました。昨日ね、10時ぐらいこちら来まして、いろんな台の情報を見てデータを見たんだから、それをベースに今回戦っていこうと思います。でその中でまあ一番目立ったのが、前回オキドキなんと10時の時点でまだほぼほぼ8割ぐらい稼働しまして、そして、その中では出てる台が7000枚とか4000枚とか、5000枚とか結構力入ってるなと前回も思ったんですけど、今回も思ったんだから、第一候補としてはオキドキかなと思いまして、その後に番長、前回打った番長、まあ台数が多いんで、あとね前回まあ結構出たんですけど、昨日の下見のデータでそんなに良くなくて、ただここもねなんと1500台近くですね、1482台もありまして、パチンコがどうしてもねちょっと見た方がいいかなと思って、海物語回るパチンコをミスリーね打ったんですけど、まさかの出来事でちょうどいいタイミングに座ったな。ちょっとあるよ。当たったマジで当たった1000円で当たりました。うそー、スペシャル教訓マジで、よし残りねもう10何玉しかないんですけど、やばあ、これは来る、来たー来た来たー、やばい来たー、おっサムやった、 OK ラッキー、すごっまさかのサムですよ、まさかのサム、すごいです、もう収録してないのに買ってます。あら危ない、これは危ない、外れてちょうだい、いやー走らない、いや、あるかも、本当にあるかも、あーそこは泡じゃない、そこは泡じゃないな、あったありました、時間が足んないですけど、あ当たりでした、よし時間ガゼロがいっぱいです、ハマってる場合じゃない、おっしゃー OK、 確変が続いてますけど、までに終わんない、閉店終わりっすね、多分終わりっす、あと1分、いやー各編を残して終わりだ、この下見すごい、今夜全く下見なってないんですけど、台のデータ全然見れてないです、下見のつもりだったのがまさかの大勝利です。
全然思ったほどデータ見れてないんで、オキドキ番長、あと海ありですね。だから明日はこれを超える結果出します。だから見守ってください。この番組の舞台となるのはプレイランドキャッスル熱田店です。パチンコ960台、スロット522台、駐車場1200台、イオン熱田店のすぐ近く、笑顔が素敵な店員さんが元気いっぱいのお店です。皆さんぜひお越しください。ではお願いします。お願いします。お願いします。さあみんなどこに行くんかな。みんな右に曲がる方が多い。さあショートカット、ショートカット、あ取られる、取られる。おはようございます。お願いします。取られてない、取られてない。ゲット、ゲットですけど昨日のダメージじゃないです。まあ一応上げ狙いだったからどっちみち大丈夫です。ただ出目が変わってますね。あの後誰か打ったっていう可能性もゼロではないんで、まあそのまま上げないで打っちゃいたいと思います。だからおきどきです。何だからというとね、今回のだからは昨日の下見でまあ結構へこんでた台、むしろあのボーナス確率結構悪かった台で、上げ狙いんだから上げないしたいんだからこの台にしまして、まあまず設定変更で要はそのモード C に行くかどうかの確認が一番重要なんで、とにかくそこまで回して、どうするか考えたいと思います。で、おきどき打つんだから前回同様、結構いろいろ説明したんですけど、とりあえず共通ベルを数えます。だから500カウンター持ってきました。そして前回やられてただからカウンターを自分なりにちょっと、今で何回ぐらい言ってんのかな、十何回ぐらい言ってると思うから、ちょっとそれをある程度把握していこうかなと思う。自分で目指せ100以上だから、今回もだからいっぱい言います。5000円使ったところでまだ共通ベルなく、そして光ってないです。また200までね、200だから、それまでにはずっと打ちます。何がどうあっても200。アースト1モード C はなかった。これは移動した方がいいのか、それとも昨日の自分の下見を信じて打ち続けるべきなのか。じゃあモード仮に設定変更しなかった場合は100ゲームぐらいだったんですよね。大体今で300ゲームぐらいで、で設定変更でモード C じゃなかったら10番未満ですよね、モード B 効率が。こんな悩んでるうちに他の台も回っちゃうから、やっぱ行くべきなのか、行くべきだな。行きます、移動します。モード C なかったんだから移動します。さあちょっと朝1かかった台が何台あるか確認しよう。1、2、3、4、5、6、こっちにします。まあ77でこっちがダメだったらこっちに行きます。でもこっちの方が機能が弱いですよね。こっちよりはこっちが52回こっちが31回、だからこっちの方が悪いから、だからこっちにします。だからこっち戻し期待しよう。さあ移動しまして、2台目のオキドキ。まああとね、共通ベルなかったです。200ゲームで共通ベル0、6だとね120日あたりですね、125ぐらいかな。6だと160あたりぐらい、1だとね、1だと160で6で120で、そこはねやっぱり1回あってほしかった。1回あっただけで本当に移動しようかって、もうちょい悩んだんですけどなかったんで、
結構決めやすかったんだからね。2枚目でまだ全然大丈夫、昨日の勝ち分があるんだから。おっとやった、 OKOKOK。 ソトシが13000、この台に移動して70ゲーム、この移動は完璧だから、完璧、素晴らしい、行こう、始まりました、よかった、ナイス移動トム。さあ当然こっからの仕事は天国に入れることね。ホテルチャンスもだった場合は B 以上行くんで、約 20% ぐらいですかね、そのうち天国に行きます。ラスト、ここからドキドキの32ゲームだからね。明日2月11日水曜日、またトムのだからキャッスルの収録あります。皆さんぜひ来てください。だから僕待ってます。